キングジムチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。本日はこちらのひとときノートを開発担当の和田さんと一緒に紹介していきたいと思います。和田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、和田さん、ひとときノートとはどんな商品なんでしょうか？はい、ひとときノートは手帳とノートのいいとこ取りをコンセプトに開発した商品になります。なぜそのノートと手帳のいいとこ取りをしようと思ったんでしょうか？私自身が、1日1ページ書くタイプの手帳をずっと愛用していたんですけれども、忙しかったりするとずっと空白のページが続いてしまうストレスがあったりですとか、あとは可愛いカバーや付属品っていうのがいっぱい発売されているんですが、そういったものを全部揃えると結構値段がいってしまうっていうことを日々感じておりまして、手帳のいいところと、もう一方で好きな時に好きな分だけその人自身のルールで書けたりとか、手頃な値段で購入できるっていいところを組み合わせたら、自分のペースで自分らしく書ける手帳のようなノートが作れるのではないかなと思って開発します。確かに手帳とかって1日1ページのものとか、私も使ったことあるんですけど、何も書けないところとかがあったりするとちょっと気持ち悪かったりして、そうなんですよね、なんかせっかく買ったのにもったいないなみたいな思ったりすることありますもんね。はい、なるほど。そういったのがないように、自由に、ノートのようにも使えるし、はい、手帳のようにも使えるしっていうコンセプトで作られたっていうことなんですね。はい、わかりました。で、和田さん、実際に商品を紹介してもらえますか？はい、まずサイズが2つご用意がありまして、まず1つが皆さん触ったことのある漫画本と同じサイズのコミックサイズと、あとは広々とかける大きめサイズの、スクエアサイズの2種類ご用意があります。はい、でちょっと開けて紹介してみます。はい、でこちらはコミックサイズとスクエアサイズ共通なんですが、開けていただくとカバーと、あとノート本体と下敷きの3つセットになっています。なので買ったその日から他の付属品を買わなくても書き始められるようなセットになっています。コミックサイズですが、こちらはデイリータイプ、1日1ページ記録するのを想定した中身となっています。実際に開けてみるとこのような形になっていまして、ページが全部で99ページなんですが、じゃあ3ヶ月毎日1ページ書いたとしたら3ヶ月分書けるようなページ数になっています。フォーマットに、ガイドがついていまして、1日1ページだけではなくて、このガイドを使うと、3分割にページを分けることができるので、例えば朝昼晩の記録とか1ページに3日分書くこともできるので、その1日1ページでもちょっと多いなっていう方は3分割して、片ページに3日分の記録を書くというような使い方もできます。なので日付がこうブランクになっているんですけれども、そのおかげで毎日書かなくても好きな時に好きな分だけ書くっていうことが叶うフォーマットになっています。じゃあ書くことがない日はもう書かなくてもいいようになって、お休みしてもらえるっていうような形になってます。スクエアサイズなんですが、こちらはこのようなちょっと特殊なフォーマットになっているんですが、1週間を見開き1ページに書くような想定になっています。こちらのガイドはこう縦に8等分できるようなガイドが入っているので、この1列に1日分の記録を書いて、最後余った1本はメモスペースですとか次の週のトゥードゥを書いたりっていうことができるようなちょっと特徴的なフォーマットになっています。ここが空欄になっているので、こちらも日付を気にすることなく、好きな時に書いていただけるような形になっています。もう一つノートの大きな特徴なんですが、机に置いた時にすごくフラットに開く仕様になっているので、書いていて段差があったりとか、ちょっとこう盛り上がって書きづらいっていうことが起きないような仕様になっています。はい、これはスクエアサイズと共通で、もう一つかなり特徴的なのが、無線閉じなんですけど、こんな感じで綺麗に切り取れるっていうのがかなりポイントで、例えば書き損じてしまったりとか、メモとして1枚切り離したいっていう時も綺麗に切り取れるっていうのがかなり特徴かなと思います。なるほど。コミックも、スクエアも両方ともカバーにポケットがついているんですけれども、コミックサイズは
こういう2つのちっちゃいポケットがついていて、スクエアサイズはコミックと同じこういうミニポケットが1つと、あとはちょっと大きめの紙物が入れられるこの縦についたポケットの2つっていうような仕様になっています、ではラインナップの紹介をお願いします。はい、こちらのコミックサイズが、柄付きのカバーが5種類と、無地のカバーの6種類になります、これがブーケ、マトリカリア、お花の名前です、こちらがスミレ、でこれが散歩、でこれが光という名前になっています、で、それぞれのカバーが内側にポケットがついてるんですけど、全部ワンポイントイラストが入っていて、表の柄とリンクしているイラストが全部に入っているので、もしよかったらそこもちょっと注目してみていただけると可愛いポイントかなと思います。スクエアサイズですが、まずこちらが、ブーケで、これがミモザ、こちらがチューリップと、これがフレンズっていう名前です。こちらが山っていう柄と、あとコミックと同じく無地のプレーンがありまして、全部で6種類になっています。ではカバーと中身をセットする方法をご紹介します、はい、お願いします。ちょっと実際にセットしています、ちょっとレビューとかで、少し入れにくいみたいな話があったんですけど、なんかコツとかあります？そんな弱な商品ではないので、思い切って入れていただくとやりやすいかなと思います、で、ちょっと細かい部分を言うと、この例えば表紙を最後まで差し込まないで、ちょっとだけ余白を残した状態でやると、そうなんだ。でかつ僕最後まで入れちゃってました、本当ですか。かつ結構この表紙をグイッて折り曲げてもそんな折れちゃったりはしないので、結構やっちゃってた。あ、なるほど。このくらいひっくり返しちゃった方がスムーズに入れられるかなと思います。なるほど。で、こう徐々にこう入れてってもらうと綺麗にセットができるかなという感じです。すごい、早い。スクエアサイズも同じような作りでちょっと大きいだけなので、思い切って入れていただければ綺麗に入ると思います。わかりました。はい、今回はひとときノートをご紹介してきました。概要欄に商品のリンクがありますので、気になった方は見てみてください。今後もキングジムチャンネルでは新商品やおすすめ商品などを紹介していこうと思いますので、よろしくお願いします。それでは皆さん、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。和田さんもありがとうございました。ありがとうございました。